てなわけで、1階からやってこうね。今ここにいるんで。これは、なるほど。サイエンスと1階の人か。You help me。植物が死んでいく。うん。Help me。 プランツが死んでいく。プラントが死。私は Don't want plant to die。こいつらのノットの使い方って俺覚えてないかもしんない。覚えてないな。どうやって使う？英語と同じだっけ？ただね、多分乗ってないんだよね。最後にこうやってノットってきたわけでしょ。だからこのノットってなんか最後のサイドに最後の最後に石板を見つけた時にこれが書いてあっただけだから、ノットをどこで使うかはそこまでいかないとわかんないんだよな。じゃあ助けてあげましょう。I help you。 この先あったか。 I help you。 I will。私は Create a formula。 I create何を作るんだこれ。式を作るって言ってんだけど、プラント。まあ、違うわな。私は作る。間違えた。私はやろうと思いますっていう、なんかそういうのがあるのかな。意思があるみたいな。 I want to create。 違うのか。フォーミュラってこれ何に訳してたんだ俺。
フォーミュラ。こんな文章ないんだよな。なんだこれ。そこまで違約しないといけないんだ。なんとかするよっていうところに対して、いや薬を作ろうっていうところまで行くのか。これさ、この何かがタワーで変わったっていうのは、だから植物が生えるようになったよねみたいな話が見れるものなんだろうか。一旦全部やっちゃいましょう。トーク相手なし。それ変なんだけど、それどういうこと？トーク相手がいません。あ、これってこれか。これをアクティブするといるのか。一旦じゃあ今このドアで完結するやつだけやっちゃおうか。うん、ガオインピュアーズドゥノットパス。敵は通さない。え？インピュアースってなんだっけ？インピュアースってなんだっけ？敵は音楽を奏でないって言ってんだな。だから、ここにエネミーってあったっけかな。そういうものが。ない。ない気がする。やばいな、この敵みたいな言葉に該当するものがわからない。なくねー。後半はノットだから、ノットパスでいいんだけど、これ毎回これをずーっとこう舐めてるのだるいよね。このモードまで来たら俺の文字の隣にもう英訳したものを載せて縦の一覧にするで一番良くないですかね。結局この翻訳を毎回チェックするわけだし、なんかそこのインターフェース、本当になんかプレイヤーのフィードバックあったんかなって思っちゃうな。これいちいちだるくない？これ。俺の記憶力がバカ悪いのか。そうだね。今パスが見つかんなくて終わってる。ノットパスだから、まあ、これの複数形っていうのさえ書ければいけるわな。なんかいましたっけ？
ほらね、ないでしょ。ないんだよな。敵なんていないんだよな。でもヘルプ。これウォリアーの話？そんなことあるか？違うよね。悪いやつらなんだよな、欲しいのって。おと毒とかなんかそのネガティブな言葉なら何でもいい気がするんだよな。困ったわ。困ったわ。邪悪なものみたいなやつでしょ、インピュアーズって。これかえってあれか、なんかもう日本語でやった方が早いか。もうもはやもう全部わかっちゃったし。これじゃないもんね。クマという言葉をこいつらの言葉で言い換えた なんかの一単語なんだよな。そんな、いや、そういう視点で見てるんだけど見つかんねえよ。ネガティブな人たちっていう名詞。の言ってるインパルス、ん？インピアーズって誰？どっから来るやつだ？第二階層があって、第一階層にいて、第三と第四の間に変なやついたけど、それで第四の階層で悪、あのなんか化け物に変わっちゃったやつじゃないの？この詰まり方はちょっとやばい、やばいっていうか、どうしようもないタイプで、なんだ？良くないみたいなやつでノット使ったら、複数人が今度はできなくなるんだよな。あれ使う順番逆だったとかあるのかな。なんか通すの後に否定入れないといけなかった。いや、そんなレベルの話ではない気がする。パスか。いや、パスしたものパスしてもどうせここ来るしな。またえ、ここにヒントあんのかな。
いや。なんだこれ。でも総当たりやるわ。おったけど、おったけど、京都は通れないだ。この京都っていう言葉にネガティブな単語の意味あった？これ、これネガティブな意味あんの？いや、初耳かな。初耳かな、それ。京都は、ノット、作る、音楽、京都は音楽を作る、悪魔は、音楽を作る、音楽を、兵士は音楽が好き。兵士は、ラブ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 。音楽。ああ。話しちゃった。次にここ。まあもう日本語でいきましょうか。錬金術師たちはモンスターを助けたい。錬金術師たちは助けるモンスター。日本語だと今度は今までの文法の区切りが分かんなくなる。錬金術師たちはヘルプでしょ。どこだ。ヘルプ。モンスター。違う違う違う。ん？これなんだ？あ、ウォントか。ウォントが、ウォント、ヘルプ、モンスターか。錬金術師たちだから、科学者たちが、これかな。あ、いやでもあるな。モンと助けるモンスター。黄金術師たちはウアン、黄金術師は死にたくない。黄金術師たちはノット、ウォント、兵士たちは悪魔を恐れていない。兵士たちは手を貸す。兵士らはやっぱり今日なんか最終回ぐらいの感じですげえ時間かかってますね。兵士ソルジャー、ソルジャー。兵士たちはドンノットいや
モンスター、兵士たちは、これなんだ、兵士たちは四角形四角形四角形、ああこっちはね、兵士たちは助ける、あなたたちか、助ける、科学者たちだから私たちではなくて科学者という単語が、ああこれでいいか、イージー、うーん、あ結局だあれだよね、全ての人が全ての組み合わせで幸せになろうねっていう話だな、多分10個、1234567890個、そうだね、それ終わってから街の様子見に行くか、なんか実際にそれが起こっているっていう状況でしょうね多分。今どこにおるの、ここにおる、アイさん、私は、あ、ちょっと待ってね、これお前その文体じゃないだろ、だよね、アイサリュートさんが今のところ多分翻訳おかしくて、あの日本語になるのはこっちの人なんですよ、だここの文章はそうなるんだけど、ここをそれで書かれたからちょっと今 おかしいなと思った、うん、日本語翻訳はちょっと難しいのかその翻訳をさらに日本語に変換かけてるみたいなことをやってるから二重変換かかってよりめんどくせえってあんのかな、ってことで、サリュートって何でしたっけ、サリュートが普通にわかんないんです、ちょっと待ってね、調べるわ、挨拶をする、称賛する、ザマン、ザマンってなんだ、だから、私は男を称賛する、ん、私は称賛する男をね、だからザマン、人をっていう、人、俺は、称賛する、これかもしんないな、そうですか、他にないけどな、それでいいんだ、称賛するっていうのと挨拶するっていうのは全然違わない？私たちは男ではない、私たちはフリーではない、俺たちは称賛される対象ではないみたいなことで なんか願ってんの、こっちの人は普通になんか英語で書けばいいんだよね、私たちってこれでいけんのかな、いけんのかな、我々はノット男たち、我々はノットフリー、
アベイはフリーです。アベイは あれこれ B ってあったっけ。まずフリーが入る。フリーです。アベイはイズ B がどっかにあったはず。出た。ん、手書きのノートでマジで分かんなかったやつ B。 もう一回見とくか。 B 最後かもしれないから。分かるわけねえだろこれ。分かるわけねえんだよこれが B だって。なんかおかしくね。これ何？お前たち Go to Abbey。 だからアベイに、どっかに書いてあったな、さっき。ないです。これか。アベイに、あったところでどうせ検索なんですけど。アベイに、お前ら、お前ら、カム、あん、カムはゴー。いいね。わかるわかる。これでなんかここの交流ができたよって感じだね。よろしい。一番難しいのがやっぱり3番目の人なんだよな。あ、これはもうこいつが、そう、あ、これ終わったやつだ。終わったやつだけどこの上にあれがついてへんねん。気持ち悪いな。私はブラザーを探していて、ウォーリアーはブラザーではなかった。下の階のやつは荒々しいからな。私は探す兄弟たちに、シークはあったはずだな。シーク、ブラザーってなんだ。なかったと思いますけど、ブラザーは。あった。ブラザーでしかも図でいいんだね。兵士たちは、ノット、ブラザーズ。私は本を見つけた。私たちは、な、どういう私？あ、これあれか。あれ？元のあれだよね。子孫は同じで、なんか、分かれたんだよね。なんか、そんな本あったわ。ということで、ミー、俺は見つけたぞ、本を。だから、本、ミー、ファウンド。私たちは兄弟だぞ。私たちはだから、ブラーザーをまず書いて、これどこにある？ブラザーだよ。私たちは、
私たちはイズあったっけ、こいつらイズ持ってたっけ。ってことで俺たちは兄弟、兄弟だよ俺たちは、だね、さっき言ったやつ、あれ、あ、じゃあ逆だ、ウィーだからミーたち兄弟たち、この人は B がない、OK、じゃあこれ探しに行くか。あ、探しに行くかの時に、ね、もう街の中の風景も見ちゃうの か、 なんか今言ったような例えば植物が枯れているっていう話に対して植物が生い茂ってるのかな。ガーデンに行くのが一番手っ取り早い気がしますが、ガーデンに行ってなんかおお植物だやったねみたいなコメンテーターがいたらラッキーですわね。ガーデンまっすぐ右上だったはず、覚えてんだよな。いやマジでこういうのがあると覚えるんだよ俺偉大だよね。あー草が生えておる、いいじゃんいいじゃん。ああ、やっぱそういう風に変わってんだ。なんだこれ、全部回りたいわ。だったら特に話とかはしないんだが、まあ解決してるよねと。これを探すだけだったら今離れた感じがするな。他に何の話してたっけ。多分これ全部あの実績解除の要素としてこれを全部見届けるっていうのがあるっぽいんですよね。おお、生い茂ってる。そっか、あれ、じゃあただ単純に問題を解くだけじゃなくてそこで、あ、確かなんか上の奥の方の扉だったはずな。そこで何の会話したかを記憶してないといけなかったんだろう。してないな。俺はね、してませんわ。覚えてないです。この光ってくれる機能はね、マジでありがたいね。これがないと多分これ探索俺自力では無理だから。ああ久しぶりに来ましたわ。お、あこれなんだたくさんのボットを欲しがっているみたいな。これが誰、これちょっと待って、これ誰、このあれ、頭ガビガビの人誰、あ、頭が星になってる人誰だっけ。フリーチャー、フリーチャーがウォンとルックかもしれないな。欲しがってるだろうな多分。オンとオット、おーマジこれが違ったらもう分かんない。これなんだこれ、フリーチャーが見ている、おっと、おっとってかポーションか、これフリーチャーが欲しがっているのはポーション、フリーチャーが
見ているのがポーション。これ正解一通りしかないの厳しいな。今のは解釈状況何でも取れそうだけど。何やねんこいつ。何がおもろいねん。こんなこと言ってるけど電源落としちゃうかんね。電源ボタン直で押してんの怖すぎない？これがあれなんだ。ああ、なんかそういうゲームなんだ。なんだそれ。ああ、なるほどね。イグザイルのゲーム側も、なんか俺が反抗してくんのもう分かってるから、対抗してくんだ。どんどん難しくなるんだ、多分あれ。次2体ですよ、多分。で、これで、こいつがトーク始めるので、さっきの、だよね、ここでこの2人がまた会話モード始まるので、あそこに戻れば良いが、少なくともこのマップで3通りの何らかの解決策を見出してる人たちがどっかにいるはずなんだけど、マップ全なめになるという。おう、そんなことしてんの？あんたプリーチャー見つけたんだね。ガーデンに行ってみ。プリーチャーはガーデンが好きだよ。ここでなんでそんな会話してんだ。いやー、でもちょっと嬉しいわね、これはね。嬉しい話。なんかごめん、変わったことあるかな。相変わらずか。でもさ、あれ？ちょっとそもそも、入り口で、上に登れないよって言ってて揉めてた人たちが解決してるんじゃないの？一番最初の話。それはありそうな感じしますね。それがどこかってと、そこにどうやって行くかってと、どう行くんやろうな。こっちのおい、もう仲良くしようぜ。おい、この要素この場面に来ているか。で、俺どこに追い出されたの。外側に来たな。ってことは、このまま下に降りれば、一番最初に争い事が起きていた場所が解決してるだろう。いや、ただあれか、その話し合いをそもそもまだ、エレベーターでやってなかったら、聞いてませんよね、みたいな感じで終わっちゃうんだろうな。開いてるけどね。開いてるよね、これ。これ開けました。よかったね。これ開きましたね。これ初めて飛んのかな？いや違うな。裏側から俺来てたから。それに行けるんだよな。それはそれとして。まあ、いっか。エレベーターはいつどこで見つけてもいいものだ。どうせワープできるから。まあ、上行っちゃおっか。そうだね。マップを探索するにしても、やっぱそのエレベーターで話し合いを終えてない人たちがいるから、それも含めて終わらせてからの方がいいだろうから、やっぱまず解決を先にしちゃうか。ゲームから切り離すぞ。というわけで、なんかすげえ歩くことになるので、
動画は切ります。次回最終回なるか。お疲れ様でした。